皆さんこんにちは、さんぽめチャンネルです。今回はポメハゲを発症し、これを克服したくるみちゃんのお話です。どのような治療をしたか、どれくらいの期間で効果が出たかなどをお伝えしますが、ポメハゲ治療の難しいところに、同じ治療をしても効果が出る子も出ない子もいる、治療効果が出るまでの期間も様々であるということが挙げられます。あくまでも散歩目家のくるみちゃんはこうだったと参考程度に見ていただければと思います。ポメハゲは正式にはアペロシア X という名前の脱毛症です。ポメラニアンが発症することが多いのでポメハゲと言いますが、他の犬種もかかります。原因は不明です。確定した治療法もないと言われます。一般的には首回り、お尻、太ももなどから脱毛が進み、最終的には頭部、手足以外の毛が抜けます。原則かゆみや皮膚の炎症は伴わず、あくまでも脱毛のみが症状です。未完の問題、という先生もいます。ただ脱毛したことによって、皮膚の保護などにはより注意をすることが必要となります。飼い主は痛々しく感じてしまいますが、犬の健康には影響がないので気にしすぎないようにとも言われます。でもやっぱりできれば治療してあげたいのが親心。ポメハゲに悩む皆さんの参考になればと思い、今回の動画を作成します。あくまでも一例であることについてはご承知おきください。最初におかしいと思ったのは2022年末頃、お尻と尻尾の毛がどんどん薄くなりました。ポメハゲの知識はありましたが、信じたくない気持ちが強く、毛の生え変わりに違いないと思うようにしていました。ですが、そのうちお尻と尻尾はほぼ無毛に近くなって、胸や首周りの毛も薄くなってきました。そこで2023年7月かかりつけ医の元へ来ました。ポメハゲの診断は血液検査などによって他の疾患を指定することで行います。検査結果が出る前に、生え変わりではないですかと期待を込めて聞いたんですが、普通の生え変わりとは考えにくいですね、とのこと。結果、やはりポメハゲと診断されてしまいました。ここまでは保険が効いて2万円くらい。治療は3ヶ月単位で行うとのことで、メラトニンという薬を処方されました。あとは食事も皮膚に良いものにしましょうと、ダームディフェンスを勧められました。1キロ3500円前後です。アンチノールも服用してくださいということで、こちら最初の2週間は1日2粒、その後は1日1粒です。90粒1万弱ぐらいですかね。画面は通常のアンチノールですが、今は基本的にはアンチノールプラスを飲ませています。こちらね、イベントで通常のアンチノールもらったんで、こちらを使ってます。3ヶ月治療を続けましたが、効果は出ませんでした。むしろ脱毛が進んで背中や脇の毛も薄くなりました。ここでかかりつけ医から驚きの提案。ポメハゲの治療例の多い他の病院を受診してはとのこと。うちの病院ではこれ以上やれることないんですよね、と。衝撃を受けましたが、ある意味誠実だったと思います。結果的にはね、このアドバイスが正解で、くるみちゃんはポメハゲを克服できたと思っています。そこからインターネット検索で病院探しを始めました。長期間通う可能性を考えると2時間以上かかるとこに通うのは難しいな。また完治症例を載せている病院にしたいよな。でも副作用のあるような治療は受けさせたくない。いろいろ考えました。そんな条件などから病院を探し、悩んだ結果、まあただ早く治療したいということで、まずは候補の一つの病院へ行ってみることにしました。こちらの病院、ネットで名前を出させていただくことについては、了承を得ましたので、紹介させていただきたいと思います。はい、埼玉県大宮市にある竹内動物病院さんです。駐車場がありますしね、目の前にコインパーキングがあるので、車で行く不安はありません。2023年10月、受診当初のくるみちゃんです。かなり脱毛症が進んでしまっています。これお尻の部分ですね。この頃は正直 YouTube 動画を作成するのが大変でした。散歩目家は皆さんに可愛いと思ってもらえる動画、それか役に立つ動画を作成したいと思って運営しています。
あまり病気のこととかはお知らせしたくなくて、毛が薄いのを隠すような撮影、編集をしていました。特にね、くるみちゃんはアイドル売りでやっていたんでね、夢を伝える存在でなければならないので、大変なところは隠していました。この病院でも最初は血液検査でポメハゲ確定してしまいました。こちらは自己負担1万円弱でしたかね。確定後1週間だけホルモン薬を投与。また1日2回こちらのサプリを1錠飲ませます。これがメインですということですね。1ヶ月約8000円ぐらいです。合わせてこちらのサプリも飲んでくれと。こちらは1日1回でいいですよということで、1ヶ月だいたい3000円ぐらいになります。またね、この病院での前に紹介されていたアンチノールは引き続き飲んでくださいとのことです。食事はダームディフェンスのままでいいですよと言われました。で、3ヶ月様子を見て発毛傾向がなければもう1回、1週間ホルモンの薬を投与するということでしたかね。はい。もう早速ね、発毛を期待したんですが、正直目に見えた効果はなし。尻尾に毛がなく黒くなってしまってるの分かりますか？この写真。というかね、むしろ脱毛は進んでいってしまいます。洋服で隠れているんですけれども、胸や脇の毛がますます薄くなってしまっています。3ヶ月を経過しても発毛せず、2024年2月、2度目のホルモン薬、これちらを1週間投与させていただきました。翌3月、先生からは、皮膚が厚くなったかな？少し発毛傾向あるかな？と言われますが、家族は感じられず。まあね、優しい先生なんで力づけてくれてるんだろうな。感謝はしつつも、このまま全身脱毛したらどうしましょうと、暗い気持ちだったんですが、なんと、2024年3月末頃散歩中、あれ？くるみのお尻白くなってない？と、パパさんが気づき始めました。で、家に帰ってよく見てみると、確かにお尻に短い毛がたくさん生えてます。またね、胸や首周りにも毛が生え始めて、明らかにそれまでよりも白くなっています。この時はね、本当に嬉しくて、翌日から毎日、くるみちゃんの発毛チェックをするのが日課になりました。ね、くるみちゃんいい迷惑かもですけどね。ここからは本当に日進月歩の勢いで発毛していきました。本当にびっくりしましたね。そして、2024年4月には、かなりモフモフな子に戻りました。先生もね、本当に驚いて喜んでくれてました。ということで、今のくるみちゃんの様子です。見てください。こう、毛をかき分けて、皮膚がどういう状況か見えるようにしていますが、比較対象がないと分かりにくいかもしれませんけれども、地肌はあまり見えず、短い毛が密集しています。こちら、胸の部分は、脱毛がより進んでいたこともあって、まだ少し地肌は見えてしまうんですけれども、まあ問題はないですね。かき分けなければ地肌も見えないくらいです。で、こちら、尻尾はね、一番脱毛していたんですけれども、一応毛に覆われる程度にまでは回復しています。お尻もね、前まではピンク、お猿さんの状態だったんですが、地肌はほとんど見えません。まあ、毛がちょっと短いんでね、多少見える時はありますけれどもね。あと1ヶ月もしたら、以前のように、すごいモフモフなくるみちゃんになるんではないかと、正直期待しています。もちろんね、今後も通院は続けるんですけれども、ほぼ完治と言っていいのではないでしょうか。発症から1年5ヶ月、治療開始から約10ヶ月程度、本当に良かったと思います。今回一番良かったのは、ある意味早期に転院を進めてくれたかかりつけ医ではないかと思っています。そして何より優しく根気強く治療してくれる竹内先生に出会えたこと、本当に感謝しかありません。ポメハゲは治療が難しく、治療期間が長くなることも多い病気です。信頼できる先生に会えることは本当に大切なので、散歩目家はラッキーだったと言わざるを得ません。皆さんが良い先生に出会えることを心よりお祈りさせていただきたいと思います。
あと、発症の疑いがあったらすぐに病院へ行きましょうということが大切です。散歩目家は、治療開始が少し遅かったかもしれません。先生曰く、張り始めたらすぐ治療を始めた方が入りきやすいんですよ、とのことでした。ということで、本日も最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録&グッドボタンよろしくねー。